皆さんこんにちは。今回は本当は厳しく辛い北欧暮らしに密着ということで、夫ヨハンの実家から家に帰れなくなった最悪のハプニングに、寒すぎる日が続く北スウェーデンでたくましく生きる私たち家族4人の生活をお見せしたいと思います。それではぜひ最後までご覧ください。おはようございます。今日は1月3日でヨハンの誕生日です。もうね、実はちょっとだけ早起きしてヨハンをみんなで起こしに行こうというところです。なのでちょっと彼の、朝食を準備しています。サプライズで歌いながらヨハンを起こしに行きたいと思います。 Happy birthday to you. Happy birthday to you. スウェーデンの誕生日は家族が歌を歌いながら寝室に起こしに行くところから始まります。後ほどショッキングなことが起きるんですが、この時にはまだ何も知らない私たち、お誕生日の人の特権、みんなに見守られながらベッドの上で朝ごはんを食べます。食事を済ませたらお次はプレゼントの時間。私がスウェーデンに来たばかりの頃はこのプレゼントの文化にとっても驚いたんですが、今ではこうやって一つ一つみんなの前でプレゼントを開けたり、ヨハンがプレゼントを開けているこの瞬間を写真に残したり、みんなの思い出に残る誕生日のお祝いの仕方で素敵だなぁと感じています。すごい、ヨハンが大好きなプリンセスケーキをお母さんが作ってくれました。これはバナナケーキかな。そしてクリスマスで作ったやつと、おー、チョコレートもいっぱいあります。ヨハンの誕生日が1月3日で、その翌日1月4日には寝台列車で北スウェーデンに帰ることになっていたので、家族みんなで最後にお誕生日フィーカをしたり、och ett fyrfalle blev för Johan på sin 31-årsdag. Han lever, hipp hipp! Bra! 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 Tack så mycket. Tack så mycket. Då får ni sitta ner. Tack. Nice. メンバーシップが150人を突破したので記念のライブをしていたんですが、一つだけ心配なことがあったんです。 We don't know if we can go home. そう。Because it's too cold. そう。明日ね、本当は帰省するつもりというか、もうチケットも買ってるし、ずいぶん前から明日帰るっていうのは決まってるんですけど、今スウェーデンが寒すぎて、北がね、多分私たちが住んでるとかマイナス34度とかで、今のところは泊まるっていうふうにはニュースではなってないんですけど、全然泊まるかもしれないっていう、It's minus 40 in some parts of the stretch. Yeah, they're afraid because the trains are not made to deal with those temperatures. They're afraid they're gonna get stuck. And then it would be dangerous for the people on the train. そうそう。その後も今年のチャンネルの動画制作などいろいろお話をしていたんですが、突然悲しいニュースが飛び込んできたんです。っていうのと、クローゼットやりたいっていうので。They canceled our train. 帰れないかも。ニュースで見た方もいるかもしれないんですが、今年2024年に入り、スウェーデンでは25年ぶりと言われる大寒波がやってきて、全国各地でびっくりするぐらい急に寒くなったんです。そしてそれがどれぐらい寒かったかというと、man är ju van med kyla, men när det kryper ner under 40 då tycker även jag att det blir kallt. Nu ser man inte mycket folk, annars på vintern så när det inte är säsong då är det ju inte mycket folk här i Nikka, men blir det så här kallt så håller de flesta sig inomhus. Så där var vi uppe på 42, 43, 44 och där tänkte jag, åh fan, hur mycket kan den stiga?
Så är det trasigt? Jag försökte gå ut och kolla om den är sönder, men det var verkligen också ganska kallt. Vi kunde göra nästan alla aktiviteter. Vi kunde gå på snöskovandring. De har avbokat tyvärr mus-safari, elk-safari. Det var tråkigt för dem. せっかくの誕生日ということもあって、ちょっとショックが隠せないヨハンでしたが、天候的に次に帰れそうな日を選んでチケットを急いで確保します。こういう時に冬って怖いなと思うんですが、私たちはラッキーなことにヨハンの実家に来ているので、そのままもう数日間泊まっていいよと問題がなかったんですが、中には帰省や観光でホテルに泊まっている方もいると思うので、プラス何泊もしないといけないとなると、宿のお支払いから食費までいろいろ大変だろうなと思います。へえ、だね。へえ、かわいい。寒いね。年次に入ってから北スウェーデンだけではなく全国で寒かったので、この日は確かヨハンの実家もマイナス17度ぐらいまで寒くなりました。そして私たちはこんなに寒くなると予想していなかったので、犬のジャケットなど持ってきていなかったんですが、ワンコ2匹は雪が大好きなので全く問題なく過ごしていたのでよかったなと思います。あ、いや。警報。もともとの出発日の4日後、前回のストックホルム駅の反省を生かし、利用する人が少なめのウプサラ駅にやってきました。この日ももちろん電車は遅れているわけですが、さらに困ったのが出発時刻の1分前になって1番線から8番線へプラットフォームを変更しますとアナウンスがあったこと。私たちも含め何十人もの人が1番線で待っていたわけですが、みんな絶望した様子で、大荷物でダッシュしなきゃいけないという本当に信じられない体験をすることになりました。 SC Intercity 25 mot Arlanda C Stockholm Central。私たちも本当に電車に乗れないかもと思ってダッシュしていたので、電車に乗る様子をカメラに収めることはできなかったんですが、ブライアンとジャマがお利口さんにしてくれたおかげで、ご覧いただけるように無事にお部屋まで来ることができました。マシュゴー ド, チューイングボーンを食べ終わると、その後はブライアンもジェマも寄り添って朝までぐっすり寝てくれたので、私たちもゆっくり休むことができて、3週間ぶりに北スウェーデンに帰ることができそうです。おはようございます。 Almost home。はい、ということで無事に家に帰ってくることができました。はあ、今日はめちゃくちゃ寒くてマイナス25度ぐらいあります。顔が真っ白なんですけど、マイナス25度、なんかもうまつげがさ、バサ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 マスカラみたいになってます。本当はね、ブライアンとかもね横にいたらいいなとか思ったんですけど、ちょっと本当に寒いので、ちょっと私一人で今外で撮影をしています。結局私たちが南スウェーデンにいる時に北スウェーデンがマイナス35度、マイナス40度とかになっちゃって電車がキャンセルになったんですが、逆にその時にねいなくてよかったなって思います。南スウェーデンも珍しいぐらいたくさん雪が降って気温はマイナス15度ぐらいまで下がったんですが、マイナス40度にもなると車やバスも動かないので、ほとんどの人は家の中に避難をしていたというふうに聞きました。そしてヨハンの実家は100年以上古い家なんですが、こういった素敵な薪ストーブが置いてあるので、寒い日には火を焚いて体を温めることができて最高だったんですが、なんとなんと私たちの家はオール電化ということで、電気が止まっちゃったら本当に生活ができなくなるっていう、なんだろう、そういう不安もあって、これから春が来るまで
あと何ヶ月だろう、5月ぐらいまでしっかり寒いので、ちなみにこれは去年の4月30日に撮った映像なんですが、ご覧いただけるようにうちの周りではまだまだ雪が積もっていました。家がちゃんと温まってるかとか、車が動くかとか、本当いろいろ心配しないといけないことが多くなったなと思います。実は私たち今ボルボの電気自動車を使っていて、それが去年の春からで、今季初めて EV 車と冬越えをする予定なんですが、夏と冬では全然パフォーマンスも違うんです。最近寒い日が続いて困っていることも結構増えているので、もしリクエストがあれば雪国で電気自動車1台で生活することが可能かという動画も1本作って、そちらで詳しくお話できればなと思っています。私たちの家はオール電化で、しかも電気自動車で走っているので 100% 電気に頼っている状態なんですが、そのうちの光熱費とかももし皆さんが見たいということであれば1本動画にするのもいいかなというふうに思っています。雪国暮らしでいろいろ皆さん質問とかあったらぜひ書いていただけると嬉しいです。もうこんなに寒いと本当にびっくりという感じなんですが、でもこの中でも家がちゃんとあって、電気がついてて、暖房が効いてて、そして犬と一緒に生活できているので、本当人間ってどこでも住めるんだなっていうのも改めて感じたりしています。そして私たちの家から見えるオーロラとか、ちょうどこの後ろには森しかなくって、結構オーロラが見える方向でもあるので、ここから星空とかオーロラをタイムラプスとかで撮ったりして皆さんにシェアすることができたらいいななんて思っています。なかなか日本からスウェーデンに来るのは難しいかもしれないんですが、見たい景色などあったらぜひコメント欄で教えてください。そしてこの暮らしで大変なのは、もうどんどん日が暮れるということです。クリスマスからどんどんね、日が長くはなっているんですが、それでももう2時ぐらいには暗くなり始めちゃうので、本当に太陽が恋しいなと日々感じています。ご参考までに朝日が昇るタイムラプスを撮ってみたんですが、8時台はやっぱり暗くて、ようやく明るくなり始めるのが9時を過ぎた頃。一瞬空が赤くなり、とっても綺麗と思っていたら、1月の太陽はとっても低いところにあるので、私たちの家からは直接見ることができないという衝撃の事実。この日の日の入りは2時半ということで、3時近くになるとどんどん暗くなり始め、午後4時にはこれくらい真っ暗になってしまいました。おはようございます。はい、朝の7時半です。今から朝の7時半の外の様子をお見せしようと思います。外はですね、ご覧の通り真っ暗です。ちょっと一回電気を消してみるんですけど、電気を消すとこんな感じで、もう本当に朝がね、真っ暗なんですよ。スウェーデンに住んでいるとみんな朝が早いので、多分今の時間ぐらいから、7時半ぐらいから仕事に出かけたりする人がほとんどだと思うんですが、朝の9時ぐらいまで結構暗いのが現実です。じゃじゃーん。はい、まだまだ朝は真っ暗です。1階のバスルームに降りてきて、これから朝の準備をするんですが、いつも私が撮っているのが、じゃじゃん、こちらです。太陽光を浴びないとこのビタミン D っていうのが生成できないので、大人も子供もこういったタブレットを取るようにしています。他のビタミンと違って取りすぎも良くないので、1日1つこのカプセルっていうのを食べています。でもこれ噛んじゃうと魚の味しちゃうので、噛まないように飲み込むっていう感じです。そんな感じで、次に私がたまに使っているライトっていうのをお見せしたいと思います。これから朝ごはんを食べようと思うんですが、その前にね、朝ごはんの時にこれを自分の顔に向けながら、これは太陽光の代わりになるセラピーライトみたいな感じで、これを浴びると自分でビタミン D を生成できるのかなということで、めちゃくちゃ眩しいんですがお見せしたいと思います。眩しい。はい、
なんかね、眩しすぎて、こうやってね、普段はあんまり使わないんですが、2階の部屋すっごい暗いから、これをつけて、あの目をね覚ますように、どの部屋も電気つけて、あのこれもつけてっていう感じで、最近はあのたまに使ったりしています。日照時間が短いというのももちろん大変なんですが、実際にやらなきゃいけないこととして大変なのがこちらの雪かき。1年半前に家を買うまではずっとアパート暮らしだったので、雪が降っても家の目の前や駐車場などを自分たちで雪かきをする必要が全くなかったので、あまり苦労していなかったんですが、北スウェーデンでは11月から4月ぐらいまでは気温が氷点下になるので、この家に暮らし始めてからは雪が降るたびに雪かきを手分けしながら2人で協力して頑張っています。すごいね今日。そしてここから夏の映像に切り替わるんですが、冬になると家の敷地のほとんどが真っ白の雪で覆われ、芝生や黒いウッドデッキが見えるのは多分5月頃。そして今ちょうど見えてきた駐車場の部分、ここと家の前の部分に関しては、毎年冬になるとご近所さんにお願いして、こちらのトラクターで雪かきをお願いしています。ご近所さんとは言っても副業でやられている方なので、来てもらうたびにいくらかお金はかかってしまうんですが、雪が積もりすぎて閉じ込められるということもなく、ヨハンも毎日車で仕事に行けるので、私たちにとってはライフセーバーです。そして意外に大変なのが出発前の車の雪かき。私たちが暮らすピテオという町では、1年のうち4ヶ月間は最高の平均気温が0度以下。気温がマイナス10度や15度であればとても乾燥していて、パウダースノーなので車にサラサラの雪がついているだけなんですが、たまにマイナス1度や0度近くになると、翌日など車はガリガリの雪に覆われてしまいます。すごい、めちゃくちゃ積もってます。なので冬はなかなか起きられないという難しさもあるんですが、雪がどれくらい降りそうかというのも予想しつつ、時間に余裕を持って出発するというのがかなり大事になってきます。そしてやっぱり冬の暮らしで大変なのは、毎日散歩に3回行くんですが、その準備に結構時間がかかることかなと思います。一応冬の間はずっと氷点下なので、雨も降らないし足が濡れて汚れるということがないので、そこはいいなと思うんですが、その代わり毎日冷凍庫の中を歩いているみたいに寒いので、人間も犬もしっかり着込む時には5分から10分ぐらいは出発に時間がかかってしまうんです。OK. OK, here we go, huh? It is cold. Yeah. Brian, いいんじゃない？ Poor Yama, don't have any. ねえ、ジェマの靴ないからごめんね。ブライアンもハイキングトレイル用の靴なので、冬に適してなくて、もうすでに一つ取れちゃったんですが、今年の冬はすごく寒いみたいなので、ブライアンにもジェマにもサイズぴったりの靴を買ってあげたいなと思っています。大型犬を飼っている方でおすすめの靴やブランド名など知っている方がいたら、ぜひコメントで教えてくださると嬉しいです。私たちの家は森に囲まれているので、散歩道が本当にたくさんあるんですが、こんなに雪が深いとなかなか森に入ることもできないので、冬の間は除雪車で作られた道しか歩けないのは少し残念だなと思っています。そして散歩中にたまたま見つけたのがこちらのヘラジカ2頭。去年に引き続き今年は雪の量がかなり多いみたいなので、もしかしたら雪が深すぎて森に食べ物がないのかなと少し心配になりました。冬真っ只中でこの環境にいると、今年はちゃんと春がやってくるのかなと心配になったりもするんですが、ブライアンとジェマがとにかく暖かいので家の中で体を寄せ合い、彼らからエネルギーを分けてもらったりして、なんとか今年の冬も乗り越えていきたいと思います。
毎日こんな感じで私たちは一緒にベッドの上で寝ています。そして必ずブライアンとジェマが私たちの真ん中で寝るのがお決まりです。足がかじかんで感覚がなくなってきているので、もうそろそろ家の中に入りたいと思います。来週は家に関連した動画を作りたいなと思っているんですが、皆さんからのリクエストもお待ちしております。ヘイドー。